ちは。こんにちは。見てくれてる YouTube。見てますよ。本当か。見てますよ。今なんかいっぱいあったじゃん。見てる。見てる。何おじさんか知ってる？知らない。ベストナインおじさん。ベストナインおじさん。まあとりあえずベストナインを聞こうと。はい。各選手歴代のね。歴代。はい、まあ記憶に残るとか現代まで。至ってもいいし、自分が肌感でこの選手はすごかったなっていう中から選んでもいいし、はい、それはもう個人の自由なんだけど、はい、どういうふうな選び方をする？やっぱりね、大先輩かなから選んで、子供の頃から見てた選手が多いですね。なるほどね。はい、まあ、頭に入ってる。入ってます。よし。じゃあピッチャーは？やっぱり金田さんでしょうね。ちょっと待ってください。見たか。現役中見てますよ僕。見てますよ。見てるな。見てます見てます。でももう晩年でしょ。晩年ジャイアンツに選手が。俺はあんまり記憶がないんだよ。あとね、映像で見るじゃないですか。撮ったら映像で見てる感じもそうだし、正直に言うと400勝なんかできるピッチャー今後現れないですもんね。そうだね。敬意を表してあれ感じです。でも江川さんとかも対戦したりとか、いろいろいいピッチャーとも対戦してきたじゃない。対戦はないよね。ない。対戦した中では誰の？江梨さんかな。江梨さんはね、本当の盤面ですよ。もう広島は、ね、そうだね。もうリーグで最後までだったけども、あの人の若い頃、僕は子供の頃から憧れて見てたの、うん、その人と一緒に野球やってるっていうのは自分にとってはいい記念になりますよね。江夏豊っていう人が大好きだったの。玉筋とか覚えてる？覚えてますよ。どう？僕ね、インコース詰まったね。もうね、130キロそこそこだったと思うけども、本当にストライクギリギリ来たコースに詰まってショートゴロだったかな。俺も一回あるんだよ。あるでしょ。オールスターで、はい、もう日本ハムの時だったかな。球遅かったよ。遅いですね。でもね、ものすごく気になった。気になったね。そうそう、スーッとくるよね。でごらんっていう感じだね。品があるんだ。でも金田さん、それはまあ、めっちゃいっぱいありますよ。いや、そりゃそうだよね。僕は守ってて遠藤さんとかね、あ、すごいなと思ったけどね。アキレス腱切っちゃったかな。湯田子さんは誰だ？湯田子さんは俺はね、ダルビッシュって言って。ああ、ダルビッシュね。ね、だから見た中で、まあ、対戦はしてないけどもピッチャーとしての器用さだとかそういうのをこう見たら、やっぱり打席に入ったらすごいんだろうなっていうでしょうね、うん、はい、だと思うんだよ、はい、でも佐々木とか、うん、佐々木はもう抜群ですよ、まあ、やっぱり彼は日本一のストッパーです、うん、はい、まあ、その中で、まあ、金田さん、はいはいはい、キャッチャー野村克也さんでしょうね。おお、あの人ね、入団した時にテスト生じゃん、うん、1年目にもね、自由契約って言われたんだけど、それでも目立って、もう1年ということで、あそこまでね、苦労されて、3番もやったし、やっぱりの前さんです、うん、選手としてね。まあ、対抗に考えるのは誰だったの？谷繁かな。彼も長くやったからね。自分の球団、いた球団からになるんですね。佐々木さんだったりとか、谷繁さん。いや、そんなことないですよ。いや、やっぱでも、やっぱ彼らもすごいよ。うんうんうん、あと全て、もう他球団ですもんね。でも、古田が出てきた時にさ、走りにくかったの。走りにくかったね。やっぱ取ってからない、コントロールはいいな。彼ね、同じ小学校の6年後輩なんですよ。あ、みたいな。だから、入れ替えも、うん、あ、いいキャッチャーでしたね。うん、でも野村さん、うん、なるほどね、はい、バスト王さんしかいないでしょうね。いない。まああとね、ああ、あと誰かないないんですよ。もう思い浮かばないです。王さんも子供の頃は見ていた。俺は阪神ファンだからね。むしろ王さんに打たれるのは悔しかったけども、やっぱりですね。誰に憧れて野球やったりとかってある？僕ね、阪神の藤田平さんですけど。ああ、平さんね。何をやりたかったですもんね。でも、ずっとキャッチャーやらされた。へえー。キャッチャーっていうイメージないけど、ずっとキャッチャーだったんですよ。はい。父
父親の野球を教えてくれた大将からもお前はキャッチャー、父親も野球やっていてキャッチャーだったんですね。でそれで扇の要、はい、キャッチャーね、それで俺は要っていうらしい。そうなんだ。はぁ、ね、中心になれという意味もあったんだけども、逆要だったな、センターに、センターに、じゃあ本当だ、逆やえ、いつから関係に、高校に入学してリードがね、先輩でもなんでもしっかりなるかっていうようなタイプだったから、監督がお前キャッチャー見てた、うん、足早く早く返せということで外野に遠くに、まさに遠くに、遠くにか声が届かないところになんかさえっていうのが迷いました、はい、山崎さんね、ロッテの、おお、渋いとこ来るね、もしくは高見森口さん、でも記憶にあるやつありますよ、ちゃんと。いや俺がないんだよね、見てるの。僕は野球好きだったからね、まあパ・リーグの試合はねなかなか見られなかったけどね、パ・リーグ、そうですね、山崎さんと森内さん、高木森内さん、高木森内さんはこれ書き間違いじゃないか、高木ユタ、あ、ユタか、ユタ違うんだ、ちゃんと森内さん、これね、そこ突っ込まれると思うから、ありがとう。いや、じゃあどっち選ぶ、高木森内さんと山崎さん、僕ね、やっぱり見た数が多いのは森内さんだから、森内さんだから、もう本当そうじゃない、もう選べないぐらいのさ、はい、さあどう、まず頭に浮かんだのは長嶋さんですね、まあ、でそうだね、待てよ、衣笠さんは連続試合出場でね、あんな偉大な記録を持っているものだから、うん、とも思いました、うん、はい、もう選べません、どちらも、いやいや、ちょっと待って、選ばなきゃいけない、それ2人を置くわけにいかんからな、うん、ポジション的にもさ、決めなかったから、うん、骨折しても試合に出続けたっていうのはね、うん、木村さん、木村さん、幸男さんも、まあ、どちらかというと、アンチだよね、味方が、アンチ巨人、僕は大っ嫌いだった巨人。もうバリバリの話しようかな、てっきり最後に夢を見てるからね、そうですね、いや、あれは太陽ホイールベースカーでいけば優勝できないと思ったから、うん、僕らある日広島で王さんの試合をバッティングして王さんに直談判したんですよ、夜中で出ました中華料理屋さんに、王さん、僕をジャイアンツに呼んでください、まず大って優勝したいです、優勝したことないからジャイアンツに入ってるんです、そうか、分かった、おさん言ってください、その時に、じゃあただね、そのシーズンオフにね、まあ、あるピッチャーとトレードの話がこう新聞紙上に出ちゃったので、はい、噂になっちゃったけど、本当に優勝したかったので、ね、ただそうでも言って優勝自家トンパしたの、しましたよ、なんだよ、知らなかった、知らねえよ、初めて聞いたよ、本当ですか、うん、あそこあそこ東海飯店、東海飯店な、一緒に行ったじゃないですか、あそこで、はい、メイキさんって、まあね、ご主人が女主人だったので、今日終わったら広島戦終わったら王さん、コーチと一緒にプリロー、じゃあ俺一回ホテル帰ってそれぐらいの時間抜け出しますって言ったら、王さんとかお兄さんとか当時の首脳陣が全部と飯食ってるときにからっと会って行ったんですか、します、巨人に飲んでくださいって話して、なんだお前行けよかったよ一緒に行けよお前いや、それは優勝はしたかったけどさ、やっぱりそうですね、そんな知恵なかったな、俺、呼んでくださいなんて、もう、思い立ったら、ガッとやらなきゃもう一回もっていうふうな、でもそれが構想して、優勝したかったですよ、うん、でもあれはもう、FA の権利持ってたけど、行使できなかったじゃないですか、うん、50年ぐらいで持ってたんだけど、行使できたのが93年の5年ぐらい遅れて、監督も変わってると長嶋さんが。でもまあ、ジャイアンツ来て、
優勝経験ができて、本当にそれは良かったと思います。まあ、井田さんもね、行けなくて知ってたけど、いや、本当だよ、そうですよ、だから、言うのも、やっぱり優勝してよかったなって、この番組でもしょっちゅう言ってますよ、でしょ、はい、でしょ、本当そうですよ、な、うん、で、佐々木美和さんね、もう本当に脱線してるけど、もう SL だったら、もうこけてるからね、余裕話を聞かれました、はい、ショート、子供の頃からの憧れの藤田大也さん、その前の吉田優秀さん。まあ阪神にやっぱ勝てるから阪神でしょ。阪神好きなんだ。いやいいんだよいいんだよ自分の中だ。阪神好きだった。でも平さんは一緒に食事したこともあるし平さん、ね、あね、まあ身近な存在でね。平さんですかね。吉田さんのタバコもらったことない。あの例のタバコ書いてある。うん、名前がね。何ですか。いや分かんないけど。まあまあ、まあまあ、知ってる人は知ってる人。まあそれだけ貴重面な人っていうことだ。なるほど。自分のタバコ誰もそうやってないよね。名前が。まあね。性格が出ますね。性格が。はい、じゃあ外野手さんに。やっぱり福本豊さんですね。あ、はい、俺も世界は、はい、世界のトップね。で山本浩二さん。加藤さんは DH でしたけどね、うん、まあ、じゃあ DH は加藤さんにしてもう一人いるって言ったから、うん、やっぱりゴジラかな、マジゴジラマジですかね。あ、彼はね、メジャーでもあのワールドチャンピオンになって MVP になりましたしね、たくさん成績を残された方がいますけれども、パッと思いついたのはこの4人ですね、なんかね、はい、いかがでしたでしょうか。